考え直せ、麦わら屋。何か裏があると考えるのが普通だ。心配すんなって、ミンゴをぶっ飛ばすチャンスじゃねえか。よく来たな、野郎ども。このリングの上では身分は関係ねえ。俺は誰の挑戦でも受けるぞ。気を楽にしろ、すぐに終わる。わらわは何をしようと許される。行くぞ、野郎ども。俺とお前では海賊の格が違う。元より命などくれてやる腹じゃい。力に屈して男に生まれた意味はねえだろ。海賊という悪を許すな。恐れるに足らん、俺は白ひげだ。お前の力見せてもらおうか。雑魚は雑魚なりにあがいてここまで来たようだが、そいつもおしまいだ。悪はいいか。報じられたあんた方の同盟の件でお聞きしやす。返答によっちゃ逮捕しなくちゃならない。俺たちに上下関係はない。記事通り同盟だ。お前を倒して俺たちが優勝するんだ。さてお二方、覚悟はよろしゅうござんすか。王になるのさ、海賊の王にな。奴の別名は孤高のレッド。奴はたった一人でロジャーや白ひげと渡り合っていたということだ。今一度我が名をこの世に知らしめん。我らの旗印となってもらおうか。麦わらの一味、新たな野望の第一歩だ。すげえだろ、抜き切る。てめえがこんなふざけた戦いを仕掛けてきやがったな。おかげで素晴らしいものが手に入った。これから我の歩む道は修羅の道だ。我には仲間などおらぬ、ただの一人者だ。やめてくれよ、やっぱ。お前は許さねえ。久しぶりだな、麦わら。思う存分リターンマッチを楽しもうじゃねえか。目的を達成するには情けも甘さも捨てねばならん。お前は何も分かってねえ。たまには本能に従ってみろ。おいら分かったんだ。おいらの親分の役に立ちてえさ、仲間として。道は俺たちが切り開いてやる。修羅の道に貴様は必要ない。たった一人でも海賊王となってみせる。俺は死ぬまで夢を諦めねえ。海賊王になるのは俺だ。